私朝毛製鋼の採用担当をしております近藤と申します。今回当社ではいろんな職種の募集をしております。機械設計の部分、そして製造の工場、いろんな職種で募集しておりますので、ぜひ皆さん応募してください。そしてまたホームページの解説の中では、働いている先輩社員の動画もかなり掲載しておりますので、ぜひこちらも見てください。詳しくはこちらの説明欄に URL、そして LINE の問い合わせを掲載しておりますので、よろしくお願いします。